飯食い行きます。名古屋のギタリストです。さあ行くぞ。一応見せてくれた。これ下見てください。イカに埋もれてめちゃくちゃいい。本当だ。隠されてる。めちゃくちゃ米多い。ちょっと醤油をじゃあかけるんだね。で、これ食べ放題らしいですよ。あら汁？あら汁やばいです。なるほどね。ポピュラーだね。